爆走たくやくん。さあ始まりました。まあ始まりました。どうしたんですか。ちょっとなんかいや目線低いですよ。いやそんなことないです。大丈夫ですか。そんなことない。全然なんかあったんですか。いやだって、はい、そんなすぐ越すんですもん。まあまあ、まあまあ、ね。もう先生いやね元気。まあまあまあそうですけど、はい、にしてもね。まあ、ちょっと若手にしては空気読めない感はね。はい、いやでもさすがですよ。まあそうですそうですね、はい、そういや素晴らしいタイムでしたね。でもお疲れ様でした、はい、ありがとうございますね、はい、やっぱだからもう僕もう歌手ですからね、はい、もう現役に前々回くらいなんか結構強気でなんかレーサーそうでした。歌手じゃなくて気づいたらレーサーになってたっていう、ね、そうですね、はい、無線で歌う歌手なんてなかなかないですよ。でもあの唯一そのタイムが近かったコースあるじゃないですか、はいうん、はいはいはい、あそこだけちょっともう一回あ行けるかもみたいな。ちょっと、はい、あのみなぎくんの走りも僕ずっと見てたのでちょっと盗めるところはちょっと盗んでみたんですよ。あ盗まれてますからね、だからちょっとこれをちょっと自分でトライしてみたら意外といけるんじゃないかなってちょっと自信が湧いてきたので、はいはいはい、もう一回ちょっとリベンジをさせてもらえないですか。させていただけるんですか。そうですね。そしたらじゃああじゃあ対戦機能というのがありますんで、はい、そうですね、そうなんです。このシミュレーター実は、はい、あの対戦ができるんです。えタイムじゃなくて、はい、タイムアタックでの対戦戦いではなく、はい、例えば抜かれたらビュッて横から前に出てきたとか、はい、抜き返すとか、あそれ楽しいじゃないですか。それをちょっとこう、まあもう視力をつけようじゃないかと。なるほど。時間じゃなくて1000分の何秒じゃなく、なるほど、前か後ろかどっちが速いのかと。それいいじゃないですか。でそれやりましょうよ。視力をつけていただかない多分。いいですか、やって。はい、やりましょう。はい、やりましょう。ちょっとガゼンやる気が出てきました、ね。ちょっともうこれはやりましょう。レーサー魂火がついた。もう今レーサーモード。今もうレーサーモードでした。もう大丈夫です。もう歌手の中澤隆はどっか行きましたから。はい、じゃあやってみましょう。ミナギさんと、はい、対戦。対戦をやってみたいと思います。はい、負けませんよ。はい、はい、頑張ってください。頑張りましょう。はい。さあそれでは皆様待ちに待ったこの対戦がいよいよ実現します。全日本カート宮城選手挑戦者ですね。そして中澤選手いよいよ戦いの場所を鈴鹿に移して、それではご覧いただきましょう。さあフロントローからスタートした中澤選手、ロケットスタートが決まりました。両者譲らぬ形で1コーナー入っていきました。さあいいですね。あかなり宮城選手がちょっとミスがあったか、ブレーキングでちょっと外側に膨らみましたが、この状態、中澤選手が前、宮城選手が後ろという形で、S 字に入っています。さあレースはまだ序盤。ここで逆バンク、ちょっと中澤選手ここで難しいと言ってた逆バンクを越えていく。宮城選手は後ろからその差をプレッシャーを強めていきます。一定の距離を保ったまま宮城選手ここでレグナー入っていきますが、差は一定の距離ですね。かなり宮城選手も、ステアリングの修正を入れてますので、かなりマシンの、バランスですね。これはちょっと両者とも苦戦しているかもしれないんですが、ここでちょっと膨らんだ中澤選手がちょっとここで膨らんだが、おお粘っている。いい、これはいいですね。こういうレースが見たい。いやーもうかなりピタピタについています。さあスプーンのブレーキング勝負、ラインを変えた、このラインを変えたが宮城選手ここは抜けない。ここはブロックラインを取っていきます。中澤選手うまい。この辺りはおっとちょっとぶつけたか、ちょっとぶつけたか、これはですね、やっぱりヨーロッパのレースでは当たり前のこういったプッシングの声ですね。ここはもう本当に世界レベルで戦って、さあスリップストリームからアウトから行くか、行けない。おー、いやこれが見たかった。いいですね。さあシケインのブレーキング勝負してブレーキング、おっとこれはちょっとつなげた形で両者、飛び出してしまいましたが、ここは1周目なんとか中澤選手がトップを守りきって2周目に入っていきます。さあ1コーナーのブレーキングか、これはかなり怖い。右にいるぞ、右に、左からアウトから仕掛けていくが抜けないか、抜けないか、抜けない、抜け
ない抜きましたね、アウトから抜きました。ただ食らいついてきます、中澤選手も食らいついてますよ。一定の距離を保ったまま食らいついていっていますが、さあどうでしょうか。ここはかなり中澤選手も宮城選手の走りを見てかなりタイムアップもしているんじゃないでしょうか。レベルアップ、走りのレベルアップもしているんではない。ちょっとここでコースアウトがあった。さあどうなるこの差が。ファイナルラップに入っていますが、2周のレース、さあファイナルラップの最後のデグナーを抜けてヘアピンへのアプローチ。いや宮城選手もちょっと膨らんだか、つられる形で中澤選手もちょっと膨らみましたね。ここは差が縮まらない。いやこのパドルを弾く音、悔しさがこみ上げる中澤拓也。さあスプーンのブレーキングにも力が入る。そしていやでもいいですね、やっぱりちょっとふらついたか、宮城のマシンがちょっとふらついて、ここはトップスピードが伸びないとシケインの飛び込みで、もしかするとファイナルラップ最終のシケイン何かが起こるかもしれない。もう中澤も、中澤、中澤って言っちゃいましたね。もう中澤も130ヤード全開。さあシケインの飛び込み抜けないか、ちょっとオーバーラン、ちょっとオーバーランをしましたが、ここは差は縮まらずですね。いやこれで2周のレース、クソという声がコックピットにこだまする。いやー、いやお疲れ様でした、本当にお疲れ様でした。さあいややっぱり宮地選手は早いですね。早いっすよ、安定してますね。安定してますね。やっぱまたレースになるとこうタイムアタックの時と違って、はい、なんかこう後ろから来るプレッシャーもありますし、はいはい、追いかけなきゃいけないっていう気持ちもあるし、はい、そうですよ ね、まあ、その気持ちもやっぱ変わってないですからね。そうですね。いやいやちょっと手に汗握るバトル。いやそうですね、はい、でも楽しいですね。こう対戦もできるっていうのが、はい、いいと思いますよ、このシミュレーターは。またちょっとそうですね、レベルアップする走りをしたくなって。いやそうですね、ちょっとこれ通っちゃうんじゃないですか。いや通いたいです、はい、もっと速くなりたいですね。宮城選手どうでした。いや本当レース楽しかったですね。ね、走れて楽しかったですね、はい、やっぱりタイムアタックとは違ってレースだと駆け引きがあったりとか、うんうん、いろんな楽しみがあると思うので、はいはいはい、すごいおすすめですね。もう1周目のちょっとこうフェアなバトル良かったですね。いやでも各所に一応やっぱりこう本当にすごいちょっとこう、はい、なんていうんですかね、はい、イン側を開けたまま。そうですそうです、やっぱそれがやっぱりルールですもんね。そうですね、レース界の中で。いやすごく綺麗な、はい、ちょっといいレースを皆さんは楽しめたんじゃないでしょうか。いやいやいや、はいね、全然喋れなかったですよね。チャンネル登録よろしくお願いします。